いと思います。じゃあ代表してポテチ君に聞いてみましょう。ポテチ君、どんな女の子が好きなのか教えてくれるかな。教えてポテチ君。ポテチ君どこ向いてんの。はい、教えて。嫌なの。じゃあストム君、教えてもらっていいですか。わかりました。どんな子がタイプかですよね。ストム君、ストム君はどんな女の子がタイプなの。あ、なるほど。自然界ではたくましくないと生きていけない。たくましい女性が好きなの。ストム君らしいですよ。いや、ちょっと意外ですよね。まあでもたくましさならちょっとこのあきちゃん、ちくよちゃんに任せてください。じゃあちょっとここであきちゃん、ちくよちゃんの力自慢といきましょう。じゃあちょっとあきちゃんとちくよちゃんも皆さんの前に出てきて、じゃあ頑張っていきますよ。さあ、それじゃあ出てきて出てきて。さあ、この2頭一体何をするかというと、これからダンベルを持ち上げたいと思います。さあ、とは言ってもね、手で持ち上げる、口を使って持ち上げたいと思います。はい、大丈夫だ。加えて。さあ、それではあきちゃんも加えて。それでは行きますよ。せーの、持ち上げて頑張っていきましょう。よいしょ、どうですか。すごいでしょ。確かにあきちゃん、ちくよちゃんのたくましさもかっこいいんですけど、でもマーベルちゃんとコロンちゃんだって負けるわけにいきませんからね。マーベルちゃんとコロンちゃんも実は毎日体を鍛えているんですよ。皆さん、こうやってお腹を向けてする体を鍛える種目って何だか分かりますか。もう分かった方もいらっしゃるかもしれませんね。マーベルちゃんとコロンちゃんはあれに挑戦します。さあ、今日はね、ちょっとね、アグラシャの隙間入れですね。もう一回お腹を見せて。これはマーベルちゃんとコロンちゃんだけじゃなくて、私たちも一緒に頑張っていきたいと思いますよ。皆さんも分かりましたよね。いきます。ふっくりです。よいしょ、頑張って。よいしょ、これ皆さんの大きな拍手があるのでやめるので。はい、よし、マーベルちゃんよくできました。どうですかお姉さん、皆さんの拍手の大きさから見てもマーベルちゃんとコロンちゃんの勝利でしょう。じゃあこの勝負の引き分けってことですか。そうですね、やっぱりちょっと3本勝負してもつまらなかったので、最後は分かりやすくかけっこをしてちょっと勝敗を決めましょう。あ、そうですね、その方が分かりやすいですもんね。でもどうやって勝負決めるんですか。はい、ただね、新しく立ち走るといってもちょっと無理なので、これからはお姉さんたちが今から持ってもらうお魚のカードを目標にして、アザラシ君たちには走ってもらいたいと思います。さあ、お魚のこのカード、一番先にお姉さんたちのところに持って帰ってくれた子が